発は4番ホームから23分発、急行西武新宿行きです。ご一緒のお客様、4番ホームに参ります。23分発、急行西武新宿行きをご利用ください。ただいま3番ホームに到着の電車、後から発車の26分発、各駅停車西武新宿行きです。ご乗車となりました新京モード終点で車内お忘れ物なさいませんようご注意ください。イギリスの狭山市北海道方面ご用のお客様、2番方面をお乗りください。黄色い線の内側でお待ちください。